新曲は金沢を舞台にした悲恋演歌、初めて挑戦する本格演歌作品です。金沢出身の小説家泉鏡花の作品を題材にしています。工藤彩乃さんで白糸恋情話。ママにならない綾乃さん、ありがとうございました。あとはこの方、工藤綾乃です。工藤さんは演歌歌手でありながら着物のまま激しく踊って歌うそうですね。はい、道のく娘では激しく歌って踊っています。見せてもらえませんか？もちろんです。お見事。それではひるさんスタートです。